こんにちは。ジャーナリストの古瀬光晴こと篠原丈一郎です。先日、参議院選挙の結果について、分析をお届けしましたが、今日は一歩踏み込んで、今回の参議院選挙で注目株と言えるべき現象について、今後の見通しを含めてお話ししてみようと思います。山本太郎さんが率いる令和新選組のことです。令和新選組は、今回、全国比例で、240万票を獲得し、2席、特定枠の候補者の当選を果たしました。特定枠で、候補になられていた方は、お二人とも重度心障の方で、それがまた話題になっておりますよね。歴史上初めて、重度心障者が国会議員になるということになったわけです。これについては果たして国会議員としての仕事はできるのかとか、さまざまな賛否両論が戦わされてますけども、私はですね、そういう議論を呼ぶこと自体が一つ山本太郎さん令和新選組の狙いだったんじゃないかと思いますので、これはまずひとまず成功だと思いますし、私個人の参議院での勤務経験、また政務経験で言いますと、参議院はですね、新勝者の方は十分対応をすることができる、またですね、十分にお仕事をされる能力があるお二人だと思っております。障害者運動の団体のリーダーでもあられる方なんでね、かつてですね、ホーキング博士がですね、宇宙のね問題で大活躍されたように、十分なね知的な力もございますし、介助者が必要だとしてもですね、お仕事はできる。でましてですね、国会議員については、かつて鈴木宗男さんが宗男疑惑で随分やられた後ですね、たった一人の会派になっちゃって、十分な質問時間が取れないっていうことがあったにしてもですね、国会には質問主意書といって、答弁を閣議決定で取れるですね、文書質問の仕組みがあります。一人何本出しても構わない仕組みで、今のところその鈴木宗男さんとそのご一党ですね、新党第一の皆さんが頑張って数千本をですね、文書質問の形で出して、答弁も前進させて成果を上げた実績があります。このようなことを当然ですね、山本太郎さんは念頭に置いていたし、自分がですね、今回落選されてますけれども、この2人を足がかりにして、自分の経験を生かして、国会で論戦をしていこうということが狙いなんだと思います。今後の活躍がですね、注目されるところなんですけども、今回ですね、令和新選組が取った票を衆議院選挙に当てはめるとどうなるのかということをちょっとこれからお話しします。衆議院選挙は小選挙区と比例制度、比例制併用制で、何県かをまとめたり、大きな県は都道府県はですね、一つになってですね、ブロックという選挙区を作って、そこに議席を割り振って、そこで得た各会派の票数に応じて議席を分けるという仕組みがあります。全国はですね、特にこの制度では11のブロックに分かれて、それぞれで、議席配分がされて、政党ごとに得票した数に応じて、議席を分けるということになってます。でそうしたブロックにですね、今回の令和新選組の票を入れますとですね、なんとですね、もう機械的ですけども、この得票で議席が取れるところが出てきたということが分かりました。これ私分析してみました。今このホワイトボードに書いている6つの比例の選挙区ですね、ここでは令和新選組が今の支持を維持すれば衆議院選挙で十分議席が狙える選挙区になります。確実なところが3つあります。東京ブロックと南関東ブロック、近畿ブロックです。まず一つ一つご紹介しますけど、東京ブロックというのは東京都全体が選挙区になっているところです。議席はですね、17配分されています。この仕組み、簡単にうんと単純に説明しますと、だいたい30万票を取った政党は1議席取れます。で実際にですね、比例ブロックで当選された方の党派のですね、当選状況を見ますとですね、北北海道から南は九州沖縄ブロックまで見ますと、少ない党派でも25万ぐらいで1議席取ったり、あるいはですね、
30万ちょっと切るぐらいで取ってるっていうのがどの党も同じ現象でした。で、東京ブロックは実は今回令和新選組の比例票は45万8151票なんですね。コンマの779っていうのはこれあれなんですよね、コンマ以下いろいろ分けることがありますので、残票整理でそういうことになってますけども、確実な票が45万8151票、これですとね、1議席は確実に狙うことができます。で、ここで1、2って書いてるのはなぜかっていうことなんですけども、実はですね、山本太郎さんが6年前に、初当選された際に、この東京選挙区でお取りになった票はですね、66万6648票なんですね。2013年です。もし、この東京ブロックでですね、山本さんの党、れいわ新選組が、東京起点に運動して、例えばこういうことができるんですよ。東京ブロックの候補者に山本太郎さんを置けば、東京の候補者になるわけですね。で、東京中心に、あるいは何人かお立てになって運動すれば、この66万という票はね、当然狙えるわけです。で、66万票あれば、これは30万が2コマ入りますから、2議席ってことは考えられるわけですね。現状では1議席。でも2議席に伸ばす可能性が高い選挙区だと言えます。で、次にこれ南関東ブロックなんですけど、これは県で言いますと千葉県と神奈川県と山梨県が入ります。ちょっと話題になってるところなんですよね。神奈川県は日本共産党と山本太郎さんの令和新選組に共闘したんですね。で、私これ指摘したら共産党の皆さんに怒られちゃったんですけど、事実でした。一緒に演説もするし、どうも比例票の入り方を見ますとね、共産党からいくらか令和新選組に回った形跡があります。まあ、そういうような奮闘も功を奏してか、33万5539票がこの南関東ブロックで取れています。つまりですね、確実にこれは1議席この票が取れれば獲得できるという票であります。それから近畿ブロックですね。近畿ブロックはですね、結構県があります。滋賀県、京都府、大阪府、兵庫県、奈良県、和歌山県なんですね。で、従来からこれ革新が強い地域なんですけども、ここではですね、れいわ新選組は29万7676票を取っております。この票でしたらね、この近畿ブロックの党派別の当選者数の票割を見ても確実に1議席が取れる、票になっております。ここでもですね、あるいは何かしらの共闘が進めばもう少し伸びるかもしれませんが、まあ、2議席に行くのはちょっと難しいかなと、各党派とも十分ここを重視してるんでね、いうことで、この東京ブロック、南関東ブロック、近畿ブロックでほぼ今回の票を維持すれば確実に令和新選組は衆議院に3議席、実はこの間の、記者会見でですね、令和新選組代表の山本さんは、私落ちたから今度衆議院出ますと意欲を示しているのは、おそらくこういう根拠があるから、確実に狙える、議席を狙えるブロックがあるからだと思います。で、その他にですね、もう少し票が伸びると議席が狙えるなという選挙区も3つほどあります。1つは北関東ブロック、23万1269ですね。この北関東ブロックについて調べましたらですね、各党派とも26万から28万で1議席取ってるということで、5万を上積みすればほぼ1議席狙えるんじゃないかと、これはできない相談じゃないなと思っております。県で言うとですね、保守が強い3つの県があるんですけども、茨城県、栃木県、群馬県とありますが、割とですね、東京への通勤者が多くて革新傾向の強い埼玉県、というところが含まれております。実はこの票のうちの大部分、13万票がですね、埼玉県で出されている票なんです。埼玉で上積み、他でも上積みできれば、ここは十分議席が狙えるのが北関東ブロック。それから東海ブロック、これはですね、県で言いますと岐阜県、静岡県、愛知県、三重県とあるわけなんですけどね、ここもですね、大体26万から28万票で1議席ということで、この場合ですね、やっぱり5万やっぱり上積みすれば、あるいは3万の上積みでも当選するかもしれません。愛知県が結構多く取っております。令和新選組は愛知県で11万3139票を取っておりますし、静岡も6万ほど取っておりますね。
この2件で伸ばしていけば十分可能性があるんじゃないでしょうか。それから少し私が注目しているのは九州沖縄ブロックです。私かつてですね、九州沖縄ブロックから選出された共産党の議員さん、小沢和明さんってもう引退してるんですけど、この方の公設秘書も最後にやっておりました。なかなかですね、働けば働くほど票が伸びるというね、面白い素直な票の出る地域なんですが、ここは沖縄が入っております。それから福岡がありましてね、福岡と沖縄でかなりね、令和新選組は取っております。福岡は 69,177、 沖縄は 38,025 取ってるんですね。まあ十分な票とは言えないかもしれないけども、ここもですね、佐賀県、長崎県、熊本県、大分県、宮崎県、鹿児島県が後ありまして、県の多い地域です。全部足すとですね、21万飛んで、703票、令和新選組が取ってるんですね。ここもですね、あとですね、5万から7万積めば、1議席狙えるところになります。ここは沖縄を抱えてますし、沖縄はオール沖縄でね、令和新選組にどういう態度を取るのか。今回ですね、令和新選組はオール沖縄の選挙を妨害しないためにですね、本来沖縄の出身者であるですね、沖縄創価学会の総年部の野原義政さんという方をですね、東京選挙区から出しております。野原さんはですね、21万票を東京でお取りになってですね、届かなかったわけですけども、面白いですね、野原さんの票の2倍以上ですね、比例で令和取ってるわけなんですね。この野原さんの動き以下では沖縄に戻してですね、運動をやれば令和がですね、比例票を取るということは当然ありえますし、当然ですね、沖縄ブロックでは野原さん立つんじゃないかなと私は思っております。まあ、こういうようにですね、令和新選組は着実にですね、国会に時報を作っていくことができると思います。今回2議席入れて240万票有効得票の 2% 以上取ってますから、政党要件の一律化取ったわけなんですね。一律化っていうのは何かっていうと、さらに政党要件のうち政党助成を受けるためには国会議員が5人以上いなきゃいけないんですけど、これ3人ですね、確実になりそうですね。今現状2議席この6年間持ってるんで、衆議院選挙がおそらく2年後ぐらいかなと言われてるんですけれども、ここで3議席を抑えればもう政党助成金の要件もクリアして、現状ではですね、一段階では全国ですね、令和新選組って名前で、どんな選挙でも立候補ができるんです。市町村選挙もそうですし、国政はもちろんです。ですから衆議院選挙は令和新選組の登録名で戦えるわけです。で、この議席を狙えるという点ではね、しっかり、政界に、まあ、地に足をつけたことになります。対照的なのは社民党で、はっきり言うとですね、もう令和新選組に完全に抜かれてしまいましたね。もう消え去るのみだと私はきつい言い方しますけどね、そういうことになっておるわけです。ただ令和新選組ね、政策的にも注目すべきところはあるんですけど、まだまだ荒削りだと思います。私は経済の専門家ではございませんけども、やはりインパクトがあったのは消費税廃止を訴えていた。まあ、近くの国のマレーシアでもね、消費税、税率 6% の消費税廃止されましたね。廃止ってのは極端にしてもですね、5% に引き下げる運動ならば他の野党とも共闘できるんじゃないかと山本さんおっしゃってます。私も10月に消費税増税が予定されてますが、一般会計ベースで見てもですね、史上最高の税収を今年度上げている。右肩上がりで税収上がっている中でですね、やっぱり景気をですね、良くしていくことが一番の財源になるんだってことが言われているときに、景気に悪影響を及ぼしかねない消費税増税を今の段階で、まだまだデフレ状況を脱してない中でやるってのは甚だ疑問に思うわけですね。そうした国民の声を集めていく可能性があるんじゃないか。それとやっぱり山本さんのですね、議員としての真摯な姿勢がね、やっぱり生きてきたと思うんですね。私演説いくつか聞きましたけれども、非常に人の心を捉える演説になったと思います。彼は役者だから上手いんだっていう人もいるんだけど、それだけじゃないんですね。この6年間の国会活動、私も一部お手伝いもしたことがあるんですが、本当にご本人が真面目にですね、国の役人さんからも話をじっくり聞いて全部のことを理解してですね、質問する質問収集もお書きになっております。そういうことを地道に繰り返して政治家として成長された、これが今回の成果で生きているんじゃないかと私は注目しております。ただ私もこの間ですね、いろいろ北朝鮮の問題とか、そういうことをですね、日本に対する浸透の問題というのを批判的に、
お伝えをしておりますがね、この令和新選組についてもね、支援者の一部にですね、そういう北朝鮮とのつながりが疑われる人たちっていうのがあるという指摘もあります。またその船体の中枢部にいるんじゃないかという話もあるんですね。こうしたことについてはね、国民の疑念を招かないようにしっかりですね、体制を整えて、議会制民主主義の国にふさわしい政治勢力として山本さんの令和新選組が国政の中で活躍されることを私は期待したいと思っております。今日は解説これぐらいにいたします。どうもご清聴ありがとうございました。またチャンネル登録の方、こういう珍しい蔵出しの話をお伝えしますので、ぜひ皆さんチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。